形で進んでますというところと、実際のホームページ その顔部分ですね、サンプル、テンプレートのサンプルがいくつかチョイスしているので、うちの工場もちょっとおしゃれにするんですよ。それと同時にサイトもおしゃれにする。それ必要です。クリーンな、サイト作りだけでもってお願いしたいのはアブの未来の食品だよっていうイメージ作りを担っていただきたいですよね。回数とかちゃんとやるのかです。リサイクル施設ってもうまず掃除からゼロからスタートが始まったじゃないですか、はい、ホームページとかはもう結構進んでるじゃないですか。そう先行させてるんですよ。汚いところ、汚い工場からこんな感じになっていくんだよっていうのをホームページ上で、SNS 上で流そうかなと、14時以降だったら大丈夫ということで。ああ、そうなんだ。うん、よかったね。うん、その流れで4時に会ってくるんですけど、はい、この先生とどういう流れでまず最初つながったんですか？このプロジェクトを進めるにあたってちょっと県の支援をいただきたく産業支援センターに伺って、そしたらこういう生ゴミを、堆肥と飼料に変えたい、そういうプロジェクトをしたいっていう話をしたら、それだったら適任者がいるっていうことで、生物学者みたいな感じなんですよ。微生物の専門、結局はこの生ゴミってじゃあ何で分解するのってなったら、全て微生物が分解するんですよね。その微生物を先生はたくさん持ってるらしくて、いろんな、ゴミに効く微生物だとかっていうのを持ってる中で、その微生物をじゃあこのゴミだったら何の微生物がいいかっていうのを研究しながら、よりいい分解、早く分解するとかの研究の適任者っていう。で、生ゴミと、いらないゴミをより分けて、この生ゴミを堆肥化にしたい、っていう思いからさスタートしたんですけど、いろいろな人に知り合ってハエだとかアブだとかっていうのを教えていただいてそんないいのあるんだみたいな、いろんな方に愛して、あ、話していますからぜひ相談行ってくださいみたいな、このからのスタートです。長年そうしたゴミの原料化だとか再資源化だとかっていうのを考えてたんですけど、なかなかまとめきれなくて、今回のコロナでちょっとまとめる時間があったもんですから、焼却に関してはどうされてるんですか？全てのゴミを受け入れて、そのまま焼却センターに持っていくんですよ。元部長泣き人清掃組合の焼却のものを投入するんですけど、そこってだから重量かける焼却費なんで、生ゴミが入ってると水分ばっかりで、もう水分にお金を払ってるみたいな感覚なんですよね。すもったいない。そうなんですよ。その生ゴミをより分けできれば、ある程度の焼却費も置くし、その生ゴミがまた、ね、さっき言ったように資源に変えられるんだったら、さらにいいなっていう、そういうところですね。そういうことなんですよね。育成部屋とか、水槽とかを整えた方がいいやろうなと思って。先生も工場も改築中なんですよ。できる施設は整備しつつあるので、でうちら沖縄はやっぱり観光立県なんで、お客さん迎えられる体制を常に作っとかないといけないじゃないですか。ゴミが落ちてなければね、観光客も喜ぶだろうし、そのゴミをじゃあどうしようかって考えた時に今の発想に至るみたいな。観光協会の会長もしてたんで、そういったの考えもあるかもね。観光から環境へみたいな、環境を良くしていければまた観光客が来る、観光に結ぶ、経験の繰り返し